始まりました。無限問題編。これは基礎なので必ず解けるようにしてください。では、早速いきましょう。まずこういう系の問題は定次の項でくくれば大体解けます。なので、くくってあげると 3x 以上プラス 5y プラス 11y 2y プラス3となります。あとは、たすき掛けして解くだけです。ここでたすき掛けのちょっとしたコツです。最初の数のかけて足したものが真ん中の数になればいいということを押さえておくとめっ